由紀子さんからお話を伺いたいと思います。ではですね、前回の12月の衆議院の選挙では、お国替えといいまして、地元の群馬から千葉に出馬して、まあ、大変ご苦労なさったと思うんですけれども、その中で、まあ、私が聞いている範囲では、たくさんのボランティアの方々が、はい、駆けつけてくれたということで、はい、三宅さんの中では、その衆議院お国替えをしてもとても良かったことがありましたら、それをちょっと語っていただきたいと思います。そうですね、はい、まあ、本当にあの苦渋の決断で、はい、まあ、私は最後までやはり群馬に3年半活動してましたので、群馬でやはり、戦いたいという思いはあった一方で、はい、まあ、大変な国会の状況、まあいうのを目の当たりにしていてですね、まあ、この状況を招いた一番の責任者の方の選挙区に選択肢がないということがどうなのかなという思いもございました。まあ、そういった中、まあ、本当に直近の解散前ですね、14日、まあ、党の代表、その当時代表、小沢代表と話している中で、一度4ということで、私も決断をしたわけなんです。前回の選挙、2009年との大きな違いは、まあ、今回は全くの組織団体がない選挙、そして民主党という大きな看板がない、選挙、そして時間が前回もなかったんですけどね、それよりもさらにない選挙、そしてあの時はもう政権交代の風がありましたから、その風がない選挙、そういった意味では、そういった民主党のようにですね、組織団体もなく、そしてあの当時のような風もなく、内々尽くしの選挙だったわけなんですけれども、まあ、そういった中でただ驚くほど多くの方々が、もちろん地元船橋、そして群馬からも、そして全国から応援に駆けつけていただいた、もう300人ほどのボランティアの方々、そしてもうたくさん多くの方々が事務所を訪ねていただいた。ですから、いわゆる掲示板のポスター貼りも、いわゆる組織を持っている自民、民主と同時に貼り終えることができた。まあ、そのようないろいろな収穫もございました。ですから、これから先の市民選挙を考える上で、やはり日本の今の国政治の在り方、お金がないと選挙ができない、そして組織がないと選挙ができない、企業献金の在り方含めて、個人個人の方のボランティアの方々、そして、個人献金に、こうシフトしていく、まあ、そういった意味で、私は市民選挙への一つのステップ、一つのステップというかヒントに、なったなというふうに思います。そうですね、私もやはり今回の選挙を感じたのは、ツイッターとか、まあ、メール、まあ、ブログ等で、はい、かなりすぐ情報が発信されていますので、はい、例えば今三宅さんの事務所では人手が足りないとかいうのも全部こう発信されると、はい、すぐこう人がちょっとでも駆けつけてくれたっていうのは、はい、とても情報を得る意味でもとても役に立ちましたし、はいはい、やはり、今後はそういう形でどんどん三宅さんなんかとかその他応援する方たちも意見を表明したり、はい、支援はできるなというふうにいいです、ね、はい、可能性は感じていますので、あと例えば今までと4年前と感染違ったのは、やはり今日もねご出演させていただいてますけれども、まあ、ツイキャスとかそういうものがあって、はい、IWG さんもねライブ中継に来ていただいたんですけれども、ね、はい、私の街頭演説はほとんど中継がされてます。ネット中継がですから常にどなたかが中継してくださっていると。でもちろんその人数はね、100人だったり800人だったりもっと多かったりするんですけれども、はい、常に少なくとも発信されていたと。ですから全国で、見ようと思ったら毎日私の活動を見ることができたと。そして、ツイッターに関しては私自身の発信を含めてスタッフは制約あったんですけれども、まあ、制約がない範囲で、もちろん投票に呼びかけてはいけないんですけれども、あくまで情報としての部分での、まあ、発信を皆様が非常にしてくださったという部分で、まあ、ボランティアに関しては
明日は足りないなっていうと集まってくださったり、電話をかける方がいないなっていうと電話をかける方が来てくださったり、そういう意味ですごくリアルタイムに、皆さんが来てくださったという意味では、もう画期的な選挙で、もうスタッフでね、はい、40年以上選挙に携わっているという、はい、ものがいたんですけど、はい、こういう選挙は初めてだと、驚いていました。で次はですね、今回12日に、参議院の全国区から、はい、政策の党からの公認という形で候補される方がお決まりになったそうですけど、はい、まずはおめでとうございます。ありがとうございます。ますますこの全国区になりますから、はい、もっと大変だと思いますけれども、はい、その選挙に向けての抱負などありましたら、ちょっと伺いたいと思います。はい、そうですね、やはり選挙が終わった私も次の日から活動はしていたんですけれども、私の中でまず休んではいけないと、はい、諸課題が全く解決していない、はい、そしてまたそういったものが自分の中では宿題として重くあったわけなんです、はい、で次はじゃあ私は何をしたらいいんだろうかと、まあ、そういった中で、多くの皆さんから次の挑戦は必ずしてくださいという言葉をたくさんいただいて、はい、で自分の中ではお世話になった千葉の皆様、はい、そして、群馬の皆様、まあ、と縁を切りたくない、そのつながりを持っていたい、そしてそれからまたこの数年にわたって応援してくださった本当に北北海道から南は沖縄までの皆様とこうつながりを生かしていくという形を考えたところ、やはり参議院の比例区ではないかと、まあ、いうことにやはりたどり着いたわけなんです、はい、まあ、そういったことでですね、12日に発表を党がしたわけなんですけれども、本当にありがたかったんですけれども、もう100人以上の方がすぐにおめでとうおめでとうっていうのと、今度は一票入れられるねっていうふうに言ってくださったので、はい、それがね本当に嬉しくてですね、皆さんが今度は自分が選挙活動を応援できると、自分が一票投じるということをすごく喜んでくださったと、まあ、そういうことがね本当にこう胸にこう浸透したという感じですね、はい、で特に、まあ最近福祉と私という本も、はい、お書きになったそうですけれども、はいはい、そういう、福祉にかけるお気持ちなども伺いたいと思うんですけれども、そうですね、はい、まあ根底としてあるのはやはり今90年2090年と言われている中で、まあ、人は必ず一人になると、それは夫婦であってもどちらか先に亡くなったりするわけですし、はい、また最近では老老介護、うん、そして老少介護、さまざま問題が起きている、そしてご存知のように新聞でもね報道されていた、いわゆる身寄りがない方々が、まあ、身を寄せて生活されているようなこうホーム、老人ホームがあるという中で、非常にですね、こうなんていうのかな、やはり支え合って生きていく、そして世の中っていうものを自分としては作っていきたいということをすごく思ってるんです。ですから自己責任とかそういうことを決して否定はしないんですね、否定してしないんですけれども、お互いに地域で支え合い、そして国も支え、そしてもちろん家族も支えと、次女、共助、公助と言いますけれども、私はできるどちらかというと共助、公助ということで、家族がいない方もいっぱいいらっしゃいますから、そうですね、はい、ですからそこに重きを置いていきたいなと思っております。それで、まあ、全国区となった時にはやはり福祉というのは、私は今地域間格差が、まあ、すでに今現在もあると思ってるんですね。ですから一括交付金とかそういうことがあっても、はい、福祉の部分においては格差がないように、住んでる場所によって、不便がないように、その差が出ないように、まあ、手帳がある地域では出るけれど、ある地域では出にくいとか、まあ、そういった格差をなくしていきたいというふうに思っているんですね。ですから、そういった意味で福祉というのは、そういった垣根を取り払いたいと思ってますから、私はそういった意味で、比例区というのは
自分としては今後活動する場としては自分に向いているかなというふうに思います。まあ、それぞれの地域の実情に合った形でということですね。そうですね、地域の実情に合いながらも、はい、ただ、はい、地域間格差が、はい、極端に出てしまうことがないようにと、まあ、いうようなことを思っております。はい、ありがとうございました。はい、ということでですね、まあ、簡単にお話を三宅さんから伺いましたが、はい、参議院ですと本当に全国ということですからお金もかかりますので、はい、どうぞ皆さんお金のある方はどんどんお金を出していただいてお金のない方はお金はないけど時間がある方は能力の提供をしていただく、それもできない方はツイッターでの発信をするとか、もう本当に口コミでも構いませんので、自分の身近な人に、こんな素晴らしい人がいるよって伝えていただくこともすごく大切だと思いますので、ぜひ、三宅由紀子さんをいろんな形で支援していただきたいと思います。皆様よろしくお願いいたします。最後いいですか、はい、私としては、はい、新しい政権が誕生して、はい、まあ、それはもちろん私も所属していた民主党、はい、が残念ながら皆様のご期待に沿えなかったという残念だなと思っております。民主党が掲げた理念がただ間違ってはいなかったと思っているんですね。まあ、ですけれども残念ながらそこに皆さん大変失望させてしまった、期待が大きかったからこそ失望させてしまった、まあ、その中で、自民公明という政権が誕生したんだけれども、得票数は2009年より減ってしまった。そうですね、はい、ですけれども、いわゆるこう反、まあ、いわゆる自公という形の勢力が一緒になれなかった、まあ、一緒になれなかったっていうのは結局反自公だったのかどうかというところもあると思うんですよね。私たちは一つその原発に関してせめてこれだけは意識共有する政党と一緒に戦いたいということで、まあ、最後ね大変これはリスクを取ったわけですけれども、党名の変更というリスクを取ったわけですけれども、まあ、これは原発を反対する勢力で一緒にならなければいけないということで戦ったわけなんです。残念ながらうまくいかなかった。そして、蓋を開けてみると現在の国会は昨日予算委員会見てて、なんだかみんな与党みたいなこと、野党はどこに行っちゃったんだろうということをやっぱり思わざるを得なかった。なんだか応援団のような野党の方もいたと。ですから今の状況がね、日本のためにいいのかと、自民党政権が経済に関して非常に積極的な手立てを打たれていて、まあそのことで円安と株高になっていることはね、ここは私は否定をするつもりはないんです。ただ長続きをする政策、そうですね、参議院選挙をどうもね、参議院選挙以降というものが今こう本当に多いじゃないですか。ですから参議院選挙はね、確かにこれを多数取りたいっていうのは分かるんですけれども、そこはですね、先延ばしではなくてやるものであればきちっとやるべきだと思いますし、そこがね、私としては今いわゆる中道リベラルの勢力が全くない。そうですね、はい、ですからなんだかこう日本という国のある一つのこう考えにこうバーッとこう流れていってしまっている。で非常にバランスが悪い。ですからその中道リベラルのいわゆる勢力がですね、ある塊として、日本にあるべきではないかというふうに思います。どうしてもね、私もなんか右だって言われて左だって言われてるんですけど、まあ今ね右も左もないんですよね。ただまあ非常にちょっと物騒な言葉が行き交ったり、してる中で国民皆さんはその言葉に不安を感じているっていう事実はあると思うんですよね。それでなんとなくこう、まあ、戦争とまではなくても非常にこう平和っていう言葉が少し遠くなってしまってきているような気がするんです。ですからそういった意味で国民が不安を感じない外交政策、対決姿勢が必ずしもいいというわけではないので、まあ、そういったところを含めてと思っております。そうですね、確かに私も最近見てますと表向きは
いろいろいいこと言ったらおかしいんですけど、耳障りのいいことを言っていますけれど、なんか本音のところはやっぱりそれ男性的な考え方かもしれないんですけど、やっぱりお金を儲けるというか、お金中心でこと動いている。だから原発も、まあ、私たち女性の発想からするとあんな危なくってコントロールできないものをたった100度のね、蒸気を作れば種を回せるわけですから、効率悪いのにって普通の感覚では思うんですけども、そうなんですよね、この裏に利権があったりとか、やっぱり経済がどうのこうのとかいうようなことをやってると、私はすごく違和感を感じる。ですから、政治決断は、まあ、異国の総理が辞めると、絶対やめるんだと何が何でもと決断をして、そこのゴールに向かってどうしていくかっていうことを全員力を合わせていくと、与野党力を合わせていくと、ですから私は今の願いとしてはこの地震国日本、それで、正式なと言いますかね、機関の発表として非常に地震のこの20年間以内地震の確率が高まっているという中で、そこの事実があるわけですし、また活断層が実際、恐れがあるものが発見されているという中で、こうそこをなんかこう、なんだか見なかったふりをして、政策を行われていると、ですから、せめてですね、せめて原発を将来的になくしていく、そして再稼働はしない、再稼働はなんか夏以降っていう今、ことになってるじゃないですか。だったら前回は稼働しないでよかったんじゃないかと、今回じゃ稼働しなくて済む理由っていうのはなんかはっきり言わあまりね説明がないので、私去年私お騒ぎしてた人間なんですよ。ですから私としてはね、去年の会見の朝まで騒いでたので、今年はなんかあっさりと7月以降って多分7月21日の選挙以降っていうんだと思うんですけど、まず稼働しないっていうことを言ってるわけですから、なんとかこうガクっていう感じなんですけれども、再稼働をしない、原発をゼロにする、新増設をしないって、ここまでは与野党共通認識と持っていてね、その上でそのやり方において新エネルギーでいやシェールガスがいいとか天然ガスがいい、電気口がいいとかね、そういう議論で各党が議論を交わすのはいいと思うんです。ですけれども、こうやめるやめないにおいても意識が認識が一致してないということは、本当に残念だなと思います ね、 で す、 ね、ですから、去年小沢議員がドイツにね脱原発の視察に行った時も、ほとんどニュースにもなりませんでしたし、新聞も載らなくて、もう友達に話しても、そうなのっていうぐらいでしたから、やっぱりそういうところはきちんと報道はしていただきたいなっていうことは思いますね。そうなんですよね。あとですね、私は党の中では、もう政府がそうなってないとはいえ、もう原発ゼロへ再稼働、そして新増設反対というのはもう参議院選挙では、これはもう当たり前の話で、内部被曝、そして健康管理調査含めてさまざまな問題、子どもの疎開、そういった問題含めてこういったところに我が党としては踏み込んで政策を原発に関してはですね打ち出していく、あと経済政策も我が党ちゃんときちっと出してるんです、財源も含めてですけども、その持ち出し方がどうしても他のものに比べて弱いっていうかな、よく見えてしまうので、財源をきちっと出していますので、財源をきちっと出してますよということを含めて、押し出していかなきゃいけないなと思っておりますし、それは憲法についてもきちっと最近出た週刊誌でもきちっと財源を語っておりますし、会見を含めて外交を含めて安全保障を含めてこれきちんと発信しているんです。ただ取り上げてもらえないということがありますので、そこは私もきちんと発信をしていきたいなというふうに思っております。ありがとうございました。